カリ君の知り合い？そうです。そうです。ああ、そうなんです。まあ、まだ投げないけどね。カリ君投げてほしいよ、あいつ。前みたいなの出してほしいよ。ピッチャーフライエラーしたから、あいつ。今日弾いたんだよ。弾いたんですよ。一回入って、ドーンって押してやっちゃってる。でも正直、バッターの人がめっちゃくちゃ足を強いから、それでも間に合うって。確かに。でもまあ体力のこと好きで全然足遅い。いいじゃん。思い方。私たちがちょうどいなくなる頃に来るうち。こっちが飛んでくると誰かな。悪いね。また攻撃攻撃したな。わざとじゃない？いや、多分。あ、すいません。はい、あ、じゃあその上とあたりに置いといてください。助手だ、助手、助手。グローブないのかな？グローブあったらな。グローブあったらな。まだライト暗いな。でもダイソーぐらいなら多分いけるよ。多分1塁から2塁ぐらいの盗塁なら俺ガチいけると思うんだけど、無理かな。全部いけんじゃん。1塁から3塁までいけるかも。3塁からホームも無理。え、もう分かんない。無理やろ絶対。打った球を取れないかもしれないから。そういうことだね。なんかすごい若い。相手若いかも。俺絶対ダメなんでしょ。そうだな。俺この学以外見たことないから。正直中学生も大人もないから分かんない。中学生が早いよね。中学生が早いですよ。あ、来た。キャッチフライしよう。あ、来ました。あ、来ました。来ました。難しい。カイト君襟だらしなくていかないから。あっていかないと。カイト君のところに行ってほしいな。行ってほしいな。またこの前トンネルとかやってほしい。トンネル。いいプレー望んでない人たちみたいじゃん。あれですよね。そこの人たちなんで来てればあれですよ、ね。そうそう、多分めちゃくちゃ。正直言って多分気づきがします。あ、今いますよ。カイト君が言っといてくれればいいね。少し接骨院の先生が作るんで。何かあったら言ってください。こんなのって全然言える。全部音声が入っちゃった。しょうもない会話が全部記録されちゃう。見えよ。今にしとけばいいじゃん。確かに。でも実際、それで初めて全体見るけど、野球ってマジ面白いと思った。みんな、俺できないけど、うん、楽しい。面白い。最終ストレス入んない。意外と距離どんぐらいなのか分かんないけど、そこ一塁にいるのか、もう盗塁するのか。おっ、来た。取ってろ、取ってろ。バッと待ってな。投げちゃう。あれって三塁投げてもいいんじゃないの。三塁投げたらいいよね。あ、そういうことか。いい投げた。そういうことか。ブリックになってね。楽しそう。打っても一塁に行かない。あ、そういうことか。一塁に行かない。あ、そういうことか。ピッチャーが一塁に行けなきゃ。だってそう、カバーが投げれないから取ったとしても。そういうことか。サードに来そうだね。おー、ちょっと投げとこい。すごいよね、投げれるのが。今日土曜日だっけ。あの子なんかきつそうじゃない、結構きつそうだよね。結構きつそう。ホームラン結構きつくね。あの柵越えなきゃいけないでしょ。プロもこんなもんだろ。プロのまんま。こんな高くない。まあ柵が。おっ、あそこしか狙えないってことでしょ。あそこの110になっちゃうね。110になるしかない。俺けどセンターいる。ちゃんと見えなくて。
ハヤト君行ってみたら、あいつ反動できないだろ。上がったら怖い。今もね、あっち行ったら、めちゃめちゃ出て、一塁にさ、挙球してもらいたいわ。でも、相手の人若そう、みんなが確かに。三振。次4番でしょ、次4番でしょ。相手の4番でしょ。素晴らしい。素晴らしい。ワンアウト、ワンアウト。ちょっと打ちそう。打ちそう。打ちそう。もう自分からして打ちそう。おお。そう。まあ、だからあの女性陣上手じゃない？結構頑張った。あ、出ない。出ない。出るくらいだろ。飛んでこないと自分のところに。帰ってくるのバッター見てマジでまだ見てないからね、ちゃんと。おい、もうよっ、 OK、 おっす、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 キャッチャー、キャッチャー、キャッチャー、これどっから入っていい？いや、普通にあのコーン、あそこから入れるよ。あの自販機があるあるところから入れる。こっちか、よっ、来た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 、待ってたよね、あれ、いかんね、待ってたよね、あいつね。ダブルプレーでしょ。いけたっしょ、今。いけたっしょ、今。あいつ、いけたっしょ、今、ダブルプレー。やってるよ。緊張してんのか、俺。あれだって取れるの結構早くない？早いと思うよ。今見た、今見た。今見た。全く見てない。カイト君のとこ飛んできて、あのライトまで飛んでちゃった。ライトがエレフト、エレフトがグローブで弾いちゃって。やっぱ 1-0 ってこと？ 1-0。 カイト君、緊張してたらこんなに見に来てるから。確かに。見に来てくださいよって言ったらこんなに来ると思ってなかった。今日の応援か。俺カメラ見てなかった。ブラシミス、ブラシミス。カイト君のバッター見て。もう一回飛んでこないから。でもさ、飛んできそうだよ。右打ちだと分かんないけど。ちなみにカイト君どこに行った？カイト君サード。誰か。おー、どこ見てんじゃないか。今の、タグ。わかんないよな。女の子マジで。お、来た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 。あいつ絶対良かったと思って、良かったと思ってフェアだったら多分間に合わなかったやつ。その携帯に書いてくるのことボロクセ。全部録画に残って。楽しいよ、副音声みたいな。面白いよね、みんな。絶対飛んでくるんだ、飛んでくるんだと思ってる、絶対飛んでくるんだと思ってる、絶対帰ってこいファーストでしょ。でもルイン出たら三塁まで行くんでしょ、盗塁で、とりあえず行けるって言ってた。ファーボー満塁、絶対満塁でしょ。間違えた。結構きついんだよね。そうそうそう、そろそろ行かなきゃ。カイト君のバッティングが気になった。カイト君何番ですか？一番で出てもらうしかないじゃん。おー、惜しい惜しい惜しい。優しい優しい。そうそう、結構惜しい惜しい。
入っちゃう。すごいしてる。走ってる走ってる。走ってる。まだワンアウトだよ。ツー。あ、ワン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 。ゲッツー取んなきゃいけない。まずはゲッツー取れるところを。カイト君集合させようと思ってきた。ナルトだったら。おカイト、スタートしてやろう。カイト飛び込んで欲しかったわ。芋芋出る。芋芋出る。このライトぐらいなら、後ろぐらいならいけそう。後ろ絶対ね、今が楽しいよ。ボール飛んでくるから。ああ、まあまあ確かに。おっ、おぉー、ファール、ファール、ファール、あそこから、あそこからホームから今日初めての。ああ、頑張れ頑張れ。すごい、あれ汗いいね。ジャンプに、あんま飛べなかった。あんま、お願いします。地面10センチぐらいしか飛んでる。これはサードじゃない？サードじゃない？おい！上！見せてきた見せてきた。あれで焦げたりしてた。よかったピッチャー、よかった。なんじゃないだろ。ピッチャーに返す球が上すぎて悪送球だった。満足したんじゃない、取って。もう行く、もう行くか。試合でしょ、お店取ったの。面白いですよね。今日戻ってた。今日は毎回野球見に行くっていう。あ、来る。飲み会逆にいい。途中参加ありで。一応9人で、本当に7時半で予約してて、10人で予約してたんですよね。9か10 10で多分 10か10で予約してて2人来なくなった。おめでとう。女の子じゃん。しかも女の子うまそうじゃない、うん、かまいか。ちゃんと見てますね。ソフトボール系なんだよ。試合が突っ込めないとでしょ。そうそうそう、ね、相手チーム借りんじゃん。あ、多分それはあるかもしれない。ピッシングだって。おお、カイト君じゃない、カイト君じゃない、プロでしょ。おえうん、すごい、いいプレー見せてくれるじゃん。何言ってんだ、おい。ヒット打たれてないんだから。何言ってくれね。すごいギャラリー。よく耐えたよ、よく耐えたよ、ピッチャー。大したもんだよ。よく耐えた。ヒット打たれてないのに、3人もランナーで。まだどっちも入ってる。ノーヒットだろ、1点取られて。もう空いてるとこ座ってて。ダメだよ。